美しき夢は栄華鑑定に火を放ち、彼女の記憶を消し去った。壊滅、記憶、その足元にはいつも裏切りの花が咲く。誰も知らぬ無境に戻った彼女を再び燃え上がらせるものとは。今回の一手請求では、このつかみどころのない危うい女性ダリアに迫っていこう。本日はダリアの元同僚ブラックスワンさんにお越しいただいた。噂ではお二人は親友だとか。親友？その情報の出所を聞いてもいいかしら。それはなぜ？彼女との関係性に関する間違った記憶を根本から正すためよ。おお、複雑な過去がありそうだね。ぜひ聞かせてくれ。話しづらいみたいだな。本題に戻ろう。ダリアは虚無の運命を歩む炎属性のキャラクターで、弱点撃破パーティーが弱点撃破前の敵にも力を発揮できるようにする。通常攻撃では華奢な指を振り、指定した敵単体に炎属性ダメージを与える。戦闘スキルでは結界を展開し、指定した敵単体と隣接する敵に炎属性ダメージを与える。結界継続中は味方全体の弱点撃破効率がアップするぞ。次がポイント。結界中の敵は弱点撃破状態でなくても味方の攻撃による削陣地が超撃破ダメージに。超撃破パーティーがより早く火力を出せるんだ。彼女は本当に優秀で頼れる仲間のようだな。そうね。でも時が来れば迷わず裏切るのが彼女よ。それって矛盾では？彼女にとっては違うの。身も心も捧げた相手にこそ裏切る価値があるらしいわ。きっと経験談なんだろうね。さて紹介に戻ろう。秘技では特殊領域を作り出す。領域内の敵は攻撃をしてこない。領域内の敵と戦闘に入るとすぐに戦闘スキルの結界を展開し、戦闘開始時に与えるダメージの削陣地を1回の超撃破ダメージに変換する。奇跡覚醒後は戦闘に入ると自身の撃破特攻に応じて味方全体の撃破特攻を一定ターンアップさせる。この効果はダリアが味方に治癒されるかバリアを付与された時に再度発動する。戦闘開始時戦闘を開始させたキャラとダリアは共に舞うものになる。共に舞うものは弱点撃破状態の敵を攻撃するとき超撃破ダメージを与える。ダリアでない共に舞うものが敵を攻撃するとダリアは尻尾で追加攻撃を行い複数回ダメージを与える。奇跡覚醒後ダリアの追加攻撃で SP を1回復できる。この効果は追加攻撃2回につき1回発動可能だ。必殺技は敵全体に一定ターン継続する凋落状態を付与。同時に敵全体が均等に分担するダメージを与える。凋落状態の敵には共に舞う者それぞれの属性が弱点として付与され防御力がダウン。奇跡覚醒後敵に弱点を付与した味方の速度が一定ターンアップ。炎属性キャラの場合弱点を付与した攻撃はさらにターゲットの人生を削り自身の EP を回復できる。ではまとめといこう。ダリアは虚無の運命を歩むキャラクターで弱点撃破パーティーのスキルの回転を改善し敵全体への弱点付与と火力の底上げもできる。弱点撃破パーティーが効率よく火力を出すためには敵の弱点撃破が必要だった。だがダリアはそれを変える。ダリアの結界内なら味方は敵を弱点撃破せずに超撃破ダメージを与えられる。奇跡の効果で敵に弱点を付与した味方の速度がアップ。炎属性キャラなら EP も回復できる。つまり彼女がいれば味方はよりスムーズに火力を出せて弱点撃破パーティーの火力を出すタイミングとスキルの回転を考えるのが楽になるな。さらに必殺技の敵全体防御力ダウン効果もあれば敵は超撃破ダメージの爆撃の中で滅びるのみ。本番組は極秘ルートでこの焼却人が他人の記憶を改ざんする一部始終を映した映像を入手した。魔女の狂気をご覧あり。ダリアが秘技を発動し戦闘に。そして彼女はスタジオにやってきました。その
当に一体どんなご用件で？そう固くならずとも番組の一ファンとしてアドバイスをと思いまして、今後実践紹介はなしにしませんか？乱暴はよくありませんもの。実践紹介？そんなコーナーあったっけ？フクロウさん、続きを。ああ、そうだ、大事な実践紹介を忘れるところだった。あら、久しぶりの再会を興ざめさせないでいただけます？でも実践よりダリアさんのダンスの方が見応えあるよね。そう、あなたが来たせいで十分興ざめなのだけど。あれ、何か大事なことを忘れているような。なんだったか。あ、そうだ、